承久の乱の後、後鳥羽上皇の後を受け継いだのが北条義時です。義時が亡くなった時に多くの謎が今でも残されています。突然亡くなった義時、一体どうやって死んだのでしょうか。北条義時とはどんな人物か。現在 NHK の大河ドラマ鎌倉殿の13人が放送されていますが、タイトルにある13人は2代鎌倉殿、将軍、源頼家を補佐する有力な御家人たちのことです。そのメンバーの中でほとんどが50歳以上の中、一人だけ30代と若い御家人がいました。それが北条義時です。今回は様々な逸話が残る北条義時の死の真相を探っていきたいと思います。北条義時が生まれた時代、長寛元年1163年、義時は北条時政の次男として誕生しました。姉は後に源頼朝の妻となる北条政子です。当時北条家は伊豆の豪族でした。この地で幼少年期を過ごした義時の詳細な記録は残っていませんが、絵馬小四郎を名乗っていたとされます。当時は政治の実権が公家から武家へと移り変わろうとしている時でした。平治の乱では後白河上皇の近親の争いに源氏と平氏がそれぞれ力添えをして争い、平清盛が勝利。平清盛と平氏一門の勢力が拡大しました。源氏の棟梁であった源義朝は敗走中に殺害されてしまいます。他方北条家は伊豆蛭ヶ島に流された源頼朝を監視する役目を命じられました。ここから北条一族と源氏の関わりが始まったとされます。安元2年頃1176年、頼朝は時政の娘政子と結婚。治承4年1180年に源頼朝が兵士打倒のために挙兵します。義朝は父時政と共に頼朝を助け、相模の石橋山の戦いなどに加わりました。この時義朝の兄である宗時は討ち死にしています。頼朝が兵士を打ち倒すために挙兵した際、時政、義時親子も参戦し、芦屋浦の戦いでは義時が大活躍しました。北条家は戦に参加するだけでなく、関東地方の武士の協力を得られるように働きかけをしたとも言われています。こうして時政、義時親子は源氏内での地位を確立していったのです。頼朝が弟義経を亡き者にした後、奥州藤原氏を攻略しますが、その時も義時が頼朝の身辺警護をする新女子公衆に選ばれたことから、いかに頼朝が義時を信頼していたかがわかります。文治元年1185年、平氏の滅亡後、東国を中心とした頼朝の支配は西国にも及び、武家政権としての鎌倉幕府が成立しました。その7年後の建久3年1192年、頼朝が征夷大将軍に任じられ、鎌倉幕府が確立します。ようやく戦乱の世に終わりが告げられると思った矢先、建久10年1199年、頼朝が急死してしまいます。頼朝が死んだ後、源頼家という子供が2代将軍として家督を継ぎました。ところが有力御家人たちは頼家の独裁政治を防ぐために13人の合議制という仕組みを考え出します。将軍だけでなく有力な御家人たちが話し合いで政治の方向を決めることになったのです。その中に時政、義時親子の姿もありました。13人の御家人たちは決して仲が良かったわけではありません。例えば2代将軍頼家に娘を嫁入りさせていた比企能員は北条氏の台頭を面白く思っていませんでした。頼家が病気になったことをきっかけに、頼家の領地は頼家の子と弟実朝との間で分割することが13人の合議制で決定されました。これを知って頼家は大いに腹を立て、頼家や比企氏と北条氏との対立は激化します。将軍家の権力が13人の合議制で削られてしまうわけですから当然です。そこで頼家は妻の父親である比企能員に時政を征伐するように命じました。それを知った北条氏はすぐさま比企一族を打ち滅ぼし、この際に時政は将軍である実朝が少年であることをいいことに将軍の意を借りて権力を行使。その後時政の5歳牧の方の策略で実朝を廃し、娘婿を将軍にしようとしているという風聞が流れました。そして頼家の子供も殺害してしまいます。頼家も北条家によって追放されました。3代将軍に就いたのは
頼朝の子供である源実朝です。義時の父時政は万所別当に就任して執権となり、政治の実権を握りました。北条氏は比企氏以外の有力御家人たちも排除を続けましたが、とうとう時政と義時親子が対立する時がやってきます。時政が三大将軍源実朝を殺害しようとした際、義時は実朝側につき、北条時政の企てを阻んだのです。この出来事により時政は失脚、執権の地位は義時に移りました。義時は時政がついていた万所別当だけでなく、侍所別当も兼ねるようになり、執権としての地位を確固たるものにします。義時が北条家の地位を盤石なものにしたのが承久の乱です。頼家も実朝も暗殺されてしまい、頼朝直系血族は絶えてしまいました。そこで義時は京都の天皇家から将軍を迎えようとするのですが、朝廷の権力拡大を目論む後鳥羽上皇にこれを拒否されてしまいます。後鳥羽上皇は天皇家の領地をまとめ、強力な院政を敷いていたのです。鎌倉での北条氏の台頭を恐れた後鳥羽上皇は、義時追討の命令によって武将に号令をかけ、討伐軍を結成します。そこで義時は姉の政子と協力して鎌倉幕府の武士たちを説得、協力して後鳥羽上皇軍を打ち破り、関わった上皇3人を島流しにしました。1221年承久の乱で北条氏が勝利したことによって、天皇家の権力は弱体化し、鎌倉幕府の支配は全国に及ぶことになります。吾妻鏡によれば興味深い逸話も残っています。承久の乱は義時が朝敵とされたことで御家人たちは浮き足立ちますが、北条政子が源頼朝の御恩を解き、御家人たちに武功を呼びかけたことで、御家人たちは鎌倉方につくことを表明しました。当時朝廷に反旗を翻すということは、当時の人間にとっていかに恐ろしいことであるかとわかるエピソードがあります。それは義時も同じでした。承久3年1221年6月8日の夜、義時の館に雷が落ちました。すでに嫡男の泰時らの軍勢が朝廷軍と戦い、戦果を上げている最中のことです。義時はすこぶるおじなかれ、乱の結果鎌倉幕府の将軍は摂関家や皇室から迎えられるようになりますが、どれも形式的な存在で、鎌倉幕府の実権は北条氏が握ることになります。さらに義時は朝廷の根幹である天皇の人事も断行、鎌倉幕府が起こって以降も幕府よりも朝廷が上位にありましたが、承久の乱以降は力関係が完全に逆転しました。義時は争いに次ぐ争いの人生の中でついに覇権を手に入れたのです。しかしわずか3年後、元仁元年1224年6月13日に鎌倉幕府で執権を長らく務めた北条義時が享年63歳、突然亡くなってしまいました。承久の乱の後、義時の謎に満ちた死。1221年、承久の乱の翌年、承応元年、1222年、義時の持っていた官位、陸奥神、右京権太夫をすべて辞任し、無官となりました。自分がトップになったにもかかわらず、義時は自分はもういいと無官になってしまいます。余談ですが、実はこのような行動は、ある人物と似ているように思います。それは、徳川家康です。家康はすごく大変な思いをして関ヶ原の合戦で勝利を収めました。そして天下人に近づいて、ようやく3年後に江戸幕府を開いて再々征夷大将軍になりましたが、わずか2年ちょっとで辞めています。家康の場合、辞めてすぐに2代目秀忠に将軍職を譲りました。そのことによって、これから徳川家が今後将軍職を引き継いでいくというのを世間に表したのではないでしょうか。しかし義時が家康と異なることは、息子泰時に職を譲るのではなく辞任し無官になってしまったということです。どうして辞任したのか、理由は明らかになっていません。翌年承応2年1223年、以前火事で焼けた大倉御所の改修を始めました。御所が炎上した事件は、義時が父の時政を追放した1205年牧氏の変以降、しばらく平穏な時を迎えていた鎌倉幕府に8年後再び激震が走りました。執権義時の命と第3代鎌倉殿源実朝の更迭を狙った大規模なクーデター計画、泉親衡の乱が発覚したのです。
容疑者の数はおよそ200人。驚くべきことに、幕府の中枢に座る和田義盛の子息や親族が含まれていました。義盛は自分は関与していないと主張していましたが、実朝は義盛に信頼を置いていたため、二人の子息には恩赦を認めましたが、命を狙われた義時がどうしても許さなかったのが、義盛の甥で主犯格の和田胤長です。後ろ手を縛られ、引き回しのような形で義盛の目の前を連行されていき、所領も没収され、義盛は怒り心頭に発しました。いつ激突が起きてもおかしくない不穏な空気に鎌倉は包まれました。そして1213年、憲法元年5月2日、鶴岡八幡宮に近い将軍御所を主戦場にした大規模な内戦が勃発し、その模様は史書吾妻鏡に詳述されています。それによると、午後4時ごろ、和田の軍勢は3手に分かれて、将軍御所の南門と義時邸の西、北、両門を急襲。さらに幕府の長老、大江の広元邸も襲撃し、その先の万所周辺で幕府軍と激しい戦闘になりました。約2時間後、和田軍は御所の四方を取り囲み、矢を放ったそうです。警護が固かった南門も、義盛の三男の朝比奈義秀がついに打ち破り、御所南邸に乱入。強者の義秀は幕府の御家人らを次々と打ち倒し、火を放ったのです。炎上する御所を後にして、将軍実朝は義時や広元らに付き添われて北門から脱出。小高い丘を登り、故源頼朝の眠る大華堂へ命からがら逃げたと言われています。その後、大倉御所の改修で鎌倉の通りを広げて大規模な御所作りの計画がありましたが、実は当時占いで良くないと言われたため、工事はしばらく延期されていたようです。仮住まいとして使っていた場所は三浦義村邸の隣でしたが、力のなくなってきた三浦家と引き離すよう、違う場所に三虎、藤原の頼綱の妙病を移す画策をしました。多くの資料からは三浦義村が三虎を囲っており、それを引き離すために動いたのではないかと言われています。その翌年、元仁元年、この年に義時は急に健康長寿の祈願を行わせたいと言い出しました。100日間祈願です。なぜこんなことを急に行ったのかは分かりません。そして今度はその年に、義時は妻の一条実政と三虎の手習い始めを行いました。手習い始めとは、本格的に勉学を学び体も鍛え始めることです。その年の6月、三虎の教育を始め、これから後継を育てるという時に、突然義時は亡くなってしまいます。100日祈願を始めたのは3月、そこから3ヶ月後の6月に亡くなった義時。ただの偶然でしょうか。息子の泰時から弟の時房の2人は京都を沈めた後、後鳥羽院をはじめ三条侯は廃流しました。朝廷を監視し西国を統括する六原丹大が京都に置かれ、公家や後鳥羽院型に続いた武士たちの所領3000箇所もの土地を没収して、それを新しく活躍した武士たちに与えていました。また義時と義村、三浦に称揚すという記録が残っています。成応元年1222年5月、義時が引退する前のこと、義村と実は仲が良く三浦半島で語り合ったのだそうです。二人はきっと海の中をゆっくりしながら、そろそろ引退しようかなどと話していたのではないでしょうか。義時の死については、吾妻鏡鎌倉幕府の正史によると、成応3年1224年6月12日、雨の降る日、初期あたりと活気で長らくの体調不良で倒れたと書かれています。老齢だった義時は暑さに伴う疲労と病で弱っていたということでしょう。もともと持病があり、今でいう脚気と大腸炎を患っていたと記されています。そしてその翌日、義時は危篤になりました。その時代、もうすぐ死にそうな時は坊主にすると浄土に行けるという風習があったため、義時も頭を丸めました。そしてついに亡くなります。享年63歳、当時で言えば長命でした。吾妻鏡ではもともと持病があり、日頃体調が良くはなく、最後闘病生活の末で亡くなったと記されています。しかし明恵上人伝記では遁死とされています。譲り状を書く間もなく、いきなり死んだということです。また藤原の定家の日記明月記は、義時の妻伊賀の方が毒殺したことをにおわせています。
年齢的にも普段から薬を飲んでいたのであれば、伊賀の方が毒を盛るチャンスはいくらでもあります。義時の死の翌月、伊賀氏の変が勃発しました。伊賀の方は兄の光宗と共に娘婿の一条実政を新将軍に、この政村を執権につけようとしたのです。しかし事態を察した北条政子は泰時を執権にすることで危機を回避し、結果伊賀の方、光宗、実政は流罪となり、事件は収束しました。明月記が記す義時の死因は、承久の乱で朝廷に組みした義時の娘婿の一条実政の実兄にあたる村長の自白をもとに記されているようで、信憑性は欠けるかと思われています。まだ他にももっと衝撃的な記録があります。法略刊記、義時が近所の小侍に殺害されたと書いていますが、これも確証があるわけではありません。これが事実ならば暗殺であるが、果たしていかがなものでしょう。義時の死後、吾妻鏡では頼朝の法華堂より東の山に新たに当時の権力者である義時の新法華堂が建てられて祀られたと記録が残っていましたが、長くその場所は不明でした。2005年に鎌倉市教育委員会の発掘調査により、その法華堂跡の遺構が発見されました。そして亡くなった義時の母体は北条の館があった北条寺に祀られています。義時と妻の墓が並んで作られていますが、実はその妻がどの妻かは明らかになっていません。大河ドラマでは義時の死をどのように描くのでしょうか。これだけの不確定な説があるということは、本当に義時の死因がわからなかったのか、その死に不都合なことがあったと憶測するところであります。いかがでしたか。この動画を楽しんでいただけましたら、グッド評価をいただけると動画作りの励みになります。またよろしければチャンネル登録もしていただけると嬉しいです。最後までご視聴いただきありがとうございました。